皆さん、こんにちは。純吉です。今日はですね、私が最近走るときに使っているマスクについて、ご紹介させていただきたいと思います。新型コロナウイルスの影響で、やっぱり走るときもマスクを着用しようということで、当初使ってたのは、こういう使い捨てのマスクですね。これで走るとですね、試したことある方はお分かりかと思うんですけれども、徐々にこう濡れてきて、もう鼻からも口からも息がもう吸い込めなくて、もう苦しいというふうになってしまいがちなのが、この不織面の使い捨てマスクです。発汗量がね、やっぱり増えてくるんで、走ってると、もうびっちょびちょになるんですよ。おまけに私、顔が大きいので、普段使うにもこの耳が痛くて痛くて、まあ、とにかくちょっとこの使い捨てタイプは辛いと。で、次に試したのが、この手作りの、コットンマスク。これであれば、顔の大きさに対して、しっかりね、顔を覆うぐらいの大きさで手作りできて、なおかつ紐も、こう、結ぶことによって長さを変えて、ぴったりフィットさせることができると。で、これ断然使い捨てよりは快適なんですけども、やっぱり汗をかいてくると綿なんで湿り気を帯びてきて、やっぱりちょっと呼吸がしづらくなるっていうのはあると。で、次に試したのは手ぬぐい。手ぬぐいをこう巻いてみたんですけど、これはずり落ちてくると、いうことで、手ぬぐいちょっと難しいかなと。で、次に試したのが、山中教授おすすめのバフ。バフ、手持ちがなかったので、ネットで調べたら4000何がし、ちょっとお高かったんで、これ1100円のちょっと試しに、チューブ状になっているものを、注文してみたんですけども、ちょっと自分の顔の大きさを、舐めてまして、とんでもない密着度。この唇の顔がバチッと出るぐらいの密着度で、まあ、それはそれは、口の水分全部持っていかれるぐらいの苦しさでした。これちょっと無理やなということで、リュウちゃんに、使ってもらうことにしました。ちょっと私、顔デカ娘は無理でした。で、そしていよいよ出会ったのが、これです。これ一番の私、お気に入りです。あくまで個人の感想なんですけれども、ヤケーヌソークール。こちらの商品ですね。もともと、日焼け防止専用 UV カットマスクということで、この目の下のところの日焼けを中心に、まあ、首の後ろですとか、日焼けを防ぐっていうような商品なんですけども、これの特徴がですね、ここに書いてあるんですが、つけたまま飲み物が飲める。メガネが曇りにくい。そして、何よりこれ、この開口部があり、息苦しくない。これ、ほんまに、すごいんです。私とリュウちゃん、1枚ずつ、ちょっとネイビー買ったんで、ここ、ちょっと R の刺繍と、J の刺繍あるの、これ私つけて、勝手につけてるもんなんですけども、まず、一番のこのヤケーヌの特徴は、ここにワイヤーが入ってるんですよ。わかりますかね？ここにワイヤーが。なので、ここをアジャスター付きで自分の顔の大きさに調整することができます。で、ここを鼻に沿うところ、このゴムになってるんで、しっかりフィットする。こうつけてみます。そうすると、ここがね、ここが、ワイヤーが入ってることによってすごく息がしやすいんですよ。自分の出した息を真下に落とせる。こう、例えばハクションとかやってブッシューってやっちゃうんじゃなくて、この布でキャッチさせつつ、なおかつ吐息はこう自分でこう受け止めれる。ここ。この布の部分がこう鼻と口を塞がない空間が、このワイヤーで保たれることがいかに快適なのかっていうのが、これすごいな、ありそうでなかった。まあ、私知らないだけかもしれないんですけど、ここの鼻のここにワイヤーがあって、ピタッと沿わせるっていうのはよくあると思うんですけど、この布をこうパターン2枚取って、真ん中にワイヤーを縫い込む。縫い込んであるんですけどね。これがもう素晴らしく使い勝手が良くて。で、
このよだれかけいらんのんちゃうんと当初思ってたんですけど、これスナップボタンでこうパチパチっと止めれるようになってまして、こんな感じですね。この首の後ろに直射日光が当たらないっていうのが意外と快適なんですよ。これいかに日光で体力を消耗してるかっていうのが、これをつけてなんか逆によく分かった感じがします。この首の日焼けとかは、このここの目の下の日焼けを防ぐことができて、これにサンバイザーでもつけたら、まあほぼほぼね、なんていうんですか、本来のコロナウイルス対策ではない日よけで快適に走れてる。そしてこの生地が、ソークールのこの生地がまたすごくって、やっぱり夏場は汗かいていかにそれが早く乾くかっていうのがちょっと一つポイントかなと思うんですけど、この生地が本当にね、肌触りも良くって軽くって、これがすごく私の中では大ヒット商品、税込み1980円でした。で、バフがちょっと品薄になってる中、これアマゾンでまだ送料、私プライム入ってるんで送料どうなんですかね。まあ、1980円で購入まだできます。で、ちょっとあまりに気に入ったので3色揃えてしまいました。これがベージュ。ベージュ汚れやすいかなと思ったんですけど、肌なじみが良くて意外とどんな服装にも合わせることができます。で、グレーが、こんな感じのお色です。グレーも、合わせやすかったです。そして、夜景ヌ、いろんなバージョンがあって、ガーデニングで使うタイプとかだと、1600何がしぐらいでしたかね。スポーツタイプっていうのがあったんで、スポーツタイプもちょっと買ってみたんですよ。スポーツタイプのものがこちらで、これはお色はイエローとブルーとあって、ちょっと柄になってるんですよね。これ先ほどのと比較して、ここのよだれかけの部分がちょっと長い感じになってます。で、生地が、水着のラッシュガードみたいな生地って言ったら分かりやすいですかね。ちょっとツルツルした感じ。こっちが、なんていうんですか、ポコポコしてるのに対して、こっちがツルツルしてるって感じですかね。ちょっと表現が下手ですいません。こんな感じ。で、これも同じようにワイヤーが入ってるんで、呼吸がしやすい。これも、いいと思います。ただ、個人の感想でどっちがおすすめかって言われると、やっぱりこれから暑い時期に向けては、こっちの方がより涼しく、息がしやすく走れるかなというふうにも思います。で、スポーツタイプは、どんだけ買うねんっていう感じですけどね。耳カバーありっていうのがあって、これが耳カバーありバージョンなんですよ。ここをこう入れて、こんな感じですね。これが、虫がね、プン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 、山とかで来るじゃないですか。ああいうのも、この耳カバーがあると、いいですし、なおかつこの耳の上が、アルプスとか行った時、北アルプスとか行った時、もうバリッバリに日焼けして、もうカチカチに火傷みたいになったことあるんですよ。この耳カバーありっていうのが、割と珍しいかなというふうに思いまして、これも購入しました。走ってると、まあ確かにクールよりはクール感ないんですけど、まあそれでも普通のマスクよりは断然快適ですし、これはこれで、近所にお買い物行くときにも使ってるんですけど、すごく日よけになってんのがまたすごく楽に感じて、マスク兼日よけって感じで、これすごく快適に使わせてもらってます。クールが1番、この耳カバーありが2番ぐらいの私のお気に入りですかね。で、やっぱりそれなりにこれ価格がね結構するので、ちなみに耳カバーありが2750円、耳カバーなしのスポーツタイプが2530円って感じの価格になってますと。で、私、試してないんですけども、
金哲彦さんが、大会の T シャツ、休日速乾性の T シャツが余ってたら、この袖の部分を落として、簡単にマスク縫わずに作れるっていう動画を上げておられるので、まあ、それを試してみられるのもいいんじゃないかなというふうに思います。私今ちょっと余ってる T シャツないんで、それは試してないんですけれども、そういう、活用法であったり、あと、100円ショップで、ネックガードとかいう名前ですかね。こう、かぶって、こう、パッとできるっていうのも、100円ショップで、売ってたりするみたいです。これもちょっと最近、100円ショップ行くのも自粛してるんで、ちょっと見れてないんでね、ちょっと、真偽のほどわからないんですが、そういうのがあるという情報もゲットしてます。あと、ワークマンで、バフにとてもよく似たネックゲイターという商品が、399円で販売されてるっていうふうにも聞きました。夏用のクール素材だと、ネックゲータークールが780円ですかね。そういった商品もあるということで、聞いてます。これも試してないんですけども、私何せ顔がでかいので、おそらくは口がビターッとなってしまうんじゃないかなというふうに思われて、試しておりません。何分このワイヤーで口に張り付かないっていうのが、いかに快適かっていうのが、こんな商品があったんですね、ヤケーヌさん。ヤケーヌさん？ ヤケーヌは商品名で、丸福繊維、株式会社丸福繊維さんの製造になってます。テニスとかゴルフとかされる方で愛用されてる方が多いんですかね。口コミ見てると、そんな風な口コミがありました。なんで、これからますます暑くなってくる時期で、ああ、マスクして出かけるのちょっと億劫だなって思ったりすることも増えてくるかと思うんですけれども、まあ、こういった商品の力を借りたりですとか、あと手作りされる方は、試しにここにワイヤー入れて空間作ってみてもいいかなって。私ちょっと作ったことないんでね、あれなんですけど、ちょっとこういうアイデアを拝借したりだとか、まあ、いろんなことでこう、この時期を乗り越えていけたらなというふうに思ってます。バフ買おうと思ってるけど、ちょっとどこも売り切れなんだ、なんかいいのないかなって困っておられる方おられたら、私個人的にはこの丸福さんの夜景のちょっと感動的な使い心地でしたので、ぜひとも私個人的にはおすすめしたいかなというふうに思ってる商品です。っていう感じですかね。はい。それでは、一日も早くこの、新型コロナウイルス収束することを願いつつ、今回の動画とさせていただきたいと思います。また、自由に山に行けるようになる日を夢見て、日々、体調に気をつけて過ごしていきたいと思います。それでは皆さん、また元気にお会いしましょう。またー。どうですか？やけに遠いいく。ですよ、ほんまにね、空気は抜きますからね、はい。苦しくないです。この間、使い捨てマスクされてた時は、もうね、はい。息するたびにここに張り付くんですよ、ベターってそうね、ですね。もう酸欠状態、窒息しそうになりましたよ。汗かきなんで、リュウジさんは。もう書いてますよ。おい？もう書いてますよ。もう書いてますか？はい。もう書いてるけど、このソークールは。いいね。そして、意外とね、そんな怪しくないんですよね、見た目もね。男性がしててもそんな怪しくない。耳の長さが変えれるのもいいですね。これ素材感がやっぱり一押しかと思います。ソークール、甲乙つけがたいですね。やっぱりこれからの季節は暑くってつい下ろしたくなる。でもそうやって下ろした時に限って人とすれ違う、そういうジレンマがあるけども、これはなんかやってると日差しを遮れて、なんか逆に涼しく感じるぐらいの、あれがあるんで、これ耳カバーいいタイプなんですけど、家で試着した時はこの耳カバー邪魔かなと思ったけど、意外とこれはこれでね、何？本来の日焼け止めの効果が感じられるような気がしますね。はい、若干高価ではありますが、この作りと素材を考えると、とてもいい買い物だったんではないでしょうか。